人志松本の滑らない話さあ、ということでございましてですね、最近割と女優さんが多かったかな。女優さん多いな。まあ、あれなんですけども。まあでも言うてもしゃあないんでね、せっかくなんで行きたいと思います。じゃあ行きまーす。よいしょ。お、ハリセンボンのね、近藤春菜ですね。じゃあお願いします。どうもよろしくお願いします。ああ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんかちょっと、ちっちゃなった。そうですか？うん。もうちょっと松本さん、何も出ないですよ、そんなこと言っても。そうか。もうやめてくださいよ。そうか。ね、うん。ちょっとね、ラーメン持ってきてくれるのかなと思ったからね。いや、角野卓造じゃねえわ。いやでも俺も映画監督やからね、やっぱ映画のこととかも話せればな。いや、マイケル・ムーア監督でもねえわ。いやでも浜田がやっぱ声優してたからさ。いや、シュレックでもねえわ。いやいや、まあいろんなね、返し、お上手な返しをお持ちで。お上手とか言わないから。ああ、そうか。そうですけど。まあでも今日はね、せっかく、まあ出ていただいたんで、まあね、なんかちょっと滑らない話をお知らせしていただければなって思うんですけども、なんかあります？そうですね。もう私、その、5年間、すっきりやらせていただいて。でも、すごい皆さん、スタッフさんとか、加藤さんとかにすっごいよく知っていただいたんですよ。でも、5年間、もう大事だし、もう忘れないし、もう皆さんにとにかく、愛されてた。違うね。おもろい。どっちかって言ったら、泣きの話じゃなくて、芸人的にそのおもろい話を、なんかしてもらえたらいいなーって思ってる。ああ、ごめんなさい。あーあーって、なんかそんなすぐに戻れるんや。あんだけ関係余ってたのに、俺が言ったら、あーって、そんな、なんか女優いけるな、お前なんか。女優いけます？うん。いや、石原さとみでもねーわ。言ってへんし。全然言ってへんし、言ってねえし、むしろ。ねえじゃん。ちょっとね、なんか浅草の和菓子のお土産みたいなね。浅草の和菓子のお土産？カレント饅頭じゃねえよ。言ったことないです。あ、ないです、私の。いや、ちょっと一回言ってみたいなと思ったんですよ。ね、まあ、そうか、でもね、やっぱり、M1 とかも昔出てたじゃない。そうですね、はるかと一緒に、ね。そう。なんか、ちゃんとね、ハリセンボンはおもろしろいんですよ。いや、ありがとうございます。だから、やっぱり最近、やっぱね、個々の活動が目立つじゃない、やっぱりね。そうですね。まあ、その中でも、やっぱ俺は漫才好きな。たまにね、幕張の劇場とか見に行くんですよ、アホなしで電話して。じゃあ見に行ったら、おいでやす小田がめちゃくちゃおもろかったんですけど、なんか最近お笑いに関してやったりしてる。あ、でも最近はですね、もうあんまり、二人の仕事がないので、もう YouTube を始めて。ああ、そうだよ。うん。で、まあ、いろんなところにね、はるかの思い出とかを、車でね、私が運転して、思い出巡りとかしてるんだけど。いや、ちゃうのよ。違う。お笑い、何年目今。ほら、今、かれこれもう20年ぐらい経つんですかね。やろ、おもろい話をしてもらいたいな。あ、おもろい話、いや、すごいな。さっきも、こんな感極まってて、俺がおもろい話が出るじゃん。おもろい話？あ、そうなんですね。情緒、どこにあんねん、お前。ちょっと、今、はい。ああ、そうか。でも、誰に憧れてお笑い見出したの、そもそもは。ああ、でも、そうですね。やっぱり、ハイヒールリンゴさんとかですかね。ハイヒールなんや。ああ、なるほどね。だからちょっと、尖ってるから、そっからやっぱハリセンボンできてる。あ、そういうことです。絶対違うやん。絶対違うやんけ。
あまあでも、なんか、俺はやっぱり、なんか、シティボーイな、なんか、東京のお笑いってちょっとスマートな感じするけど、オズワルドとかも含めてね。なんかこう、シティガールの先駆者的な面白さは、ほら、ハリセンボンの中に、俺の中にはあるかなって思うんですよね。ありがとうございます。ただ、ちっちゃなった。いや、もうちょっとそんなもん。ちょっと、そういう目で見ないで見ないで。しんどいしんどいしんどいぞ。しんどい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 。うん。うん、若干食材としては見たかもしれないけど。いや、誰が豚だわ。そうに言っ、おいお前なんかそういうの今あれね、もし何年そのなんか豚や豚じゃないとか言ったらもう。そうですね、ちょっと厳しいですかね。うん、そう。ただ浜田のゴリラはもう確実にオッケーっていうね。あれは、ね、いいんですね。そう。うん、なるほど。コメンテーター力すごくて、なんか、全然 MC の方に持ってかれて、俺全然何も、俺が転がされてたよね。本当ですか？うん。そんな転がしてました？私。うん。そうですよね。歯切れ悪いな。全然スッキリせえへんかったわ。滑らんな。スッキリ。